まもなく出中パレードを開始いたします。
をしますので、もうしばらくお待ちください。
機動連隊火力支援中隊です。中隊長三浦靖国3等陸佐、札幌市出身。担当体育は石狩市東淵町です。新たに編成された火力支援中隊は国家職種を主体とした部隊であり、高所得客車砲の110ミリ迫撃砲を有し、戦闘間の火力支援を行います。後方自衛隊側応機動直接支援中隊です。中隊長八木沼勝彦一等陸尉、恵庭市出身。側応連隊の改編に伴い11後方自衛隊第2整備中隊第1普通科直接支援小隊から側応機動直接支援中隊へ状況改編しました。第10側応機動連隊の整備を担任し同行支援します。車両は小型トラック、高機動車、転送品修理車、駐レッカー車、重装輪回収車です。最後は車両の左右にタスクフォースのマークを装着した第10側応機動連隊初動小隊です。災害発生時、情報収集及び人命救助等のため直ちに駐屯地から出発する部隊であり、365日60分以内に集合し装備を整え出動できるよう待機しています。5月25日に発生した新十津川林野火災においては約40分で出動しました。滝川市長、ご降壇願います。関越間降壇。以上をもちまして関越行進を終了いたします。続いて音楽演奏を